吉田さん、これからお話しするのはビジネスの話じゃないんですけども、こんなことでもお金が集まるよっていうことですね。私が平和公園でホームレスをしていたという話は何度かしたんですけども、そのホームレス仲間のね、ずいぶん先輩の方がこの汚い箱にですね、マジックで義援金と書いて、その平和公園の原爆ドームの前に1年間置いていたそうなんですよ。1年間で貯まった金額が300万を越したらしいんですよね。義援金って書いてるだけなんですよ。で、さすがにそれは広島市の方に寄付したらしいです。でも義援金って箱があるの、私こうやって日々見ててね、本当にね、入れていく方いるんですよね。何の義援金かわからないけど、とりあえず平和公園に来て箱があって義援金って書いてれば入れるみたいなね。だからこれを商売にもしね、しようとするといろいろ問題はありますけども、ただ年間で300万入るってことは何なんだろうなとか思っちゃいますよね。だからいろんなところにね、お金になるネタはあるんだなと思いますし、まあ今のお話っていうのはね、やっぱり認められるものではないですけども、だけども人がお金を払う瞬間っていうのは本当にね、観光地でも通りすがりでも道端にでも落ちてるんだなと思うんですよ。まあだから心を込めて商品をお客様に提案することによって売るっていうのは、それに比べたら随分と真っ当で、正々堂々としたもんじゃないかなと思うんですよ。だからもっともっとね、自分の商売をもっともっと遠慮なくやっていけばいいんじゃないかなと思うんですよね。友達には商品売りたくない、確かにそうでしょうけども、友達に対してその人が求めているものと思えばしっかり売ってあげた方がいいと思うんですよね。まあ、例えばね、友達が今日マグロの寿司食いたいなって言ったら寿司屋に連れていくじゃないですか。でお金払いますよね、やっぱりね。それと同じように、よっしゃ最高の寿司握ってやるよと5000円って言ったら払ってくれるんじゃないですかね、友達だったら。おう、どうせ払うんだったら知らない人よりもお前に払いたいよみたいなね、そんな人を友人にするべきだと思いますし、で逆に言うとね、お客様っていうのは友人になれると思うんですよ。強い信頼関係のことね、真っ当なことをやってればですよ。だから真っ当なことをやってないし、払わしたお金に責任が取れないから、腹がくれてないから知り合いにお金払いたく、もらいたくなくて、なんか縁の薄い人にね、商品売れないかなと思っちゃっているんですよね、きっとね。身近な人から売っていくんじゃないかなと思うんですね、私はね。というふうなね、考え方のお話でございました。いってらっしゃい。